しに来て、初ですもんね、はい、初で、カットとかどうでしたかね。すごかったです。すごかったですか、はい、なんか、はい、何が起きてるか分かんないんですけど。何が起きてるか分かんないですか。でもなんか終わったらすごい、はい、ありがとうございます。すごい満足しました。あ、ありがとうございます。言わせてないですね。はい、言わせられてないです。大丈夫です、はい、すごいことが起きました。そう、淡々と切った感じかな、はい、そうですね、はい、そう、今日やったのが、はい、テイクセンニングっていうのをちょっと入れたんですけど、ここら辺の、まあ、毛量がちょっと少し、いい癖なんですけど、少し広がる癖があったので、それを抑えるのに、先の量はちょっと取りたくないけど量を減らしたいっていう感じで、まあ、僕は勝手にやったんですけど、毛先は減ってないですよね。全然減ってない。毛量は通常すくとやっぱ毛先がどんどん減っていって上が重くなっていくんですけど、今回は、毛先はそんなに減ってないと思うんですよね、うん、はい、なんでバランス的にはもっと整って、うん、ちょっと頭の方がすごくコンパクトになったかなと思うんですけども、そうですね。前髪とか大丈夫ですか。あ、大丈夫、はい、ツーウェイに、ツーウェイになりました、はい、そう、ツーウェイ狙ってないけどツーウェイになったんですよね。はい、偶然に。大丈夫そうですね、はい、結構いいかなと思います、はい、結構枝毛も取ったんですよね、はい、これはちょっとあの一応オリジナルでやってるんですけど、他でやったことありますか。あのこう早くやってたやつ。いや、ないです。ないですか、はい、あれでだいぶやつりかけてるみたいに、はい、こうシュッと収まる感じになるんで、ここのちょっと今動画で見えないですけど、ここのラインが本当にこっち側に入れば入るほど絶対可愛いラインになって、よりひし形に見えるんで小顔効果も出るし、よりすごく良くなると思います。結構なシェイプじゃないですか、ここ。いや、すごいです。そうですよね。今までなったことないです。と、そう思うんですよ。言わせじゃないと思うんですけど、はい、ないですよね。多分普通にバツバツって削いだら一時的にはできますけど、この毛先の量は保てないんで絶対。だからこの感じを保つのをテイクセニングとラッティングで、そういう風に今回はできたかなと思います。先生、ありがとうございます。ありがとうございます、はい。